こんにちは、ジパング55のタカです。今私は青森県の十和田市にある、奥入瀬渓流ホテルバイ星野リゾートに来ております。今回は奥入瀬渓流を楽しみながら、奥入瀬渓流ホテルに宿泊し、魅力をたっぷりお届けしたいと思います。このチャンネルはホテル紹介を中心に、各地の観光スポットをご紹介しています。動画作りの励みになるので、チャンネル登録、高評価いただけると嬉しいです。それでは早速ご紹介していきます。今回はこちらのラインナップでお届けしたいと思います。ホテル内や館内アクティビティ、食事の様子をご紹介した後、奥入瀬渓流を堪能するアクティビティに参加したので、そちらの様子もご紹介したいと思います。青森空港、三沢空港、どちらからも車で1時間程度です。八戸駅や以前ご紹介した青森屋からは、無料の送迎バスが運行しています。青森駅からも有料ですが、送迎バスが運行しているそうです。事前予約制なので、公式サイトから確認してみてください。奥入瀬渓流ホテルのコンセプトは、渓流スローライフです。自然と調和しながらゆったり過ごす時間を提供しています。ホテルの前には焚き火エリアもあり、夜などもゆっくりできそうですね。本物の火が灯されていました。それでは中に入ってみましょう。ロビーは木目基調で、かなり広々していますね。ベンチはまるで森の木々に腰掛けているような色合いや高さになっていました。建物の中なのに、森の中にいるようですね。靴を脱いで上に登ってもいいようです。受付も対応箇所が多いですね。机には、奥入瀬で有名な苔玉も置いてありました。奥入瀬は苔が有名で、2013年と2014年には、日本の貴重な苔の森に選定され、学会も開催されています。今日はアクティビティに参加するため、早めに到着しました。そちらはまとめて後半でお伝えします。アメニティは必要なものを自由に取っていくスタイルでした。ロビーの奥には、岡本太郎氏がデザインした大暖炉、森の神話があります。とても素敵ですね。奥入瀬渓流ホテルといえば、ここが映し出されることが多いですね。席数も多かったです。建物は西館と東館に分かれており、通路でつながっています。通路の途中にはお土産売り場もありました。青森らしく、リンゴを使ったものが多く販売していますね。リンゴジュースもいろんな種類がありました。種類も多いので、飲み比べしてみるのもいいですね。アイスなども販売していました。奥入瀬渓流は十和田湖から流れる川沿いの地域で、奥入瀬ホテルから十和田湖まで14キロほどあります。西館にある渓流ライブラリには、岡本太郎の川上といった力強い作品もあります。靴を脱いで上がることもできますね。自然の奥深さをじっくり読み解いて楽しめる書籍が約100冊用意されています。広々しているので、子供も遊べそうですね。ライブラリーには自由に飲めるドリンクも用意されていました。コーヒー、紅茶、ハーブティーが用意されています。どれも香りがよく、美味しくいただきました。外には、せせらぎデッキがあります。ソファー席に座りながら、奥入瀬渓流の川の音を聞きゆっくりすることができます。川のそばにはテラス席もありました。朝食をあそこで食べるプランも用意されていました。自由に利用はできませんでしたね。先ほど売店で買ったリンゴジュースを飲みながら、しばらくゆっくりしました。とても落ち着く時間ですね。チェックインのタイミングで、奥入瀬渓流の簡単な地図と館内案内をもらいました。奥入瀬渓流の地図は、大まかな図と所要時間の記載があったので、わかりやすかったですね。鳥や草花などの自然が堪能できそうです。館内は大きく東館と西館があります。東館はロビーや夕朝食のビュッフェを提供している
リンゴキッチンがあります。西館には渓流ライブラリーや渓流ベースがあります。それぞれに部屋がありますが、東館と西館は少し距離がありましたね。渓流ベースでは、アクティビティの受付や苔玉の販売を行っています。苔玉は苔を植木に巻きつけて作る、奥入瀬渓流の自然を表現したものです。苔にお水をあげることもできました。水をあげると、より多くの水分を取り込もうとするので、苔がよりきれいに見えるそうです。ひょうたんランプも販売していました。いろんな形があり、きれいでしたね。ひょうたんランプ作り体験もできます。大きさによって値段は異なりますが、5000円から体験できるようです。水筒などのグッズも販売していました。アクティビティの受付所や巡回バスの待合所もあり、広々していました。アクティビティの予約状況も投影していました。巡回バスは雲井の滝まで出ています。途中までバスで行き、散策して帰ってくるなどできるので、便利でいいですね。待合所も腰掛けられるようになっているので、ゆっくり待てそうです。ホテルのバス停留所前にも、苔玉が育てられていました。立派な植木の中に、いくつも苔玉が置いてありました。綺麗な緑色をしていますね。それではお部屋に向かいたいと思います。今回は和室の一番リーズナブルなお部屋です。館内履きやスリッパも多いですね。広々したお部屋です。今回は3人で宿泊したので、3つベッドがあります。机が2段になっており、作業ができるようになっていました。テレビも大きめですね。ライトもつく鏡があり、朝の準備をする際は助かりますね。窓際には長めのソファーがあり、足を伸ばしてゆっくりできそうです。今回の部屋はリバービューではなかったので、景色はそんなに良くなかったですね。ホテルに大浴場もありますが、部屋にもシャワールームがありました。洗面台も綺麗ですね。複数人で準備するのには少し狭いかもしれません。シャワールームはレインと手持ちシャワーがありました。大浴場にはバスタオルがないので、部屋からバッグで持っていく必要があります。トイレも新しめで綺麗でした。クローゼットもあり、館内着も用意されていました。消臭スプレーがあるのも嬉しいですね。ケトルとコーヒー、お茶が用意されていました。エチオピア産の豆を使用したコーヒーでした。ベッドはコンパクトに見えましたが、あまり気にせず寝ることができました。今回はこちらのお部屋に1泊します。お値段は朝夕食付き、土日宿泊で1人27,285円でした。土日宿泊ということもあり、少しお高めの宿でしたね。今回宿泊する部屋とは別で、半露天風呂がついているお部屋や、テラスがついたお部屋もあるようです。実はチェックイン前に、すでに奥入瀬渓流の散策に参加していました。そちらは後ほどご紹介したいと思います。四季折々の奥入瀬渓流を楽しむためのアクティビティが用意されています。時間が決まっているので、うまく組み合わせて楽しめたらいいですね。公式サイトから確認してみてください。それでは館内のアクティビティに参加して温泉に向かいたいと思います。苔アートウォッチングでは館内の壁にある本物の苔を見ることができます。ルーペの貸し出しを行っており、苔をアップして見ることができます。建物の壁に本物の苔があるなんてすごいですよね。苔は数種類あり、ルーペでよく見ると種類の違いがよくわかりました。苔アートウォッチングはあまり説明がなかったのと15分間と短いので気軽に立ち寄るぐらいでいいかなと思います。せせらぎデッキではせせらぎシードルガーデンが行われていました。外のテラス席で様々なお酒を販売しています。ビール、ワインなどがありました。お酒の種類が多かったので企画表もあり分かりやすかったですね。
自分好みのお酒を探してみてください。値段はお酒の種類によって違いましたが、800円から2000円くらいの間で販売していました。ドリンクと一緒にドライフルーツもついてきました。外のテラス席は混雑していたので、利用される場合は早めに来た方がいいかもしれません。渓流ディスカバリーという催し物では、奥入瀬渓流の歴史や生息している生き物を紹介しています。ここにいます青森県のほぼ中央に位置しております。現在地周辺には何やら多くの山々がそびえておりますが、この南から北に伸びている山脈、こちらが日本の背骨と呼ばれております奥羽山脈です。そしてその奥羽山脈の北の端に連なっているのが八甲田連峰です。私たちはよく八甲田山という言い方をしますが、実は八甲田山という山は存在しておりません。18の峰々の総称のことを八甲田山と呼んでおります。そしてその十和田湖から一度北に伸びて、私たちがいる辺りで角度を東へと変えて流れているこの青い線、こちらが奥入瀬川です。奥入瀬川は全長70キロございます。十和田湖根の口を発して太平洋まで至る70キロ。この全長70キロの河川のうち上流14キロ間、ホテルがある焼山から十和田湖根の口までを指して奥入瀬渓流と呼んでおります。北側に八甲田山、南側に十和田湖までぐるっと大きな円を描いて十和田エリア、少し場所が飛んで岩手県、秋田県の境目八幡平エリアというところがあります。奥入瀬渓流のことがよくわかるので参加してみてください。ロビーでは夕方の時間帯限定でドリンクを提供していました。日本酒の8000やリンゴジュース、弘前生シードルがありました。お酒も無料で飲めるのは嬉しいですね。大浴場は西館と東館をつなぐ通路にありました。内風呂と露天風呂の2つがあります。露天風呂は川の音なども聞こえますが、見える位置ではなかったですね。女性と男性とでは露天風呂の作りも異なっているようです。ゆっくり入れましたが、バスタオルなどのタオルを部屋から持っていく必要があったので、少し面倒でしたね。それではお待ちかねの夕飯をご紹介したいと思います。今回は青森りんごキッチンでビュッフェ形式です。別料金を払えば、ソノールというフレンチ料理を提供しているレストランを選べました。リンゴのレプリカも飾ってありました。一つだけ本物があるらしいので、皆さんも探してみてください。ビュッフェの時間は予約制で、結構混んでいました。土日や長期休暇中などは混雑するので、指定の時間に来ても並ぶ場合があるので注意が必要です。ビュッフェはリンゴを使った料理や青森名物が多くありました。サラダでレタス、リンゴとドレッシング、キャロットラベ、カプレーゼ、リンゴのポテトサラダ、リンゴとエビのマスタードソース、サーモンマリネなどがありました。どれも美味しそうですね。きゅうりのからし漬けなどの和食、ハムとチーズ、バーニャカウダ、パンプキンスープ、夏野菜のマリネ、ホタテのカルパッチョもありました。青森名物のホタテが食べられるのは嬉しいですね。ナマコ、長芋のニンニク醤油、東北名物のせんべい汁がありました。イカ焼き、鶏肉のディアブロ、ブイヤベースもあります。海鮮ののっけ丼もありました。マグロ、サーモン、甘エビ、ネギトロが乗せ放題でした。脇にはお蕎麦もありました。一緒にとろろとちくわの磯辺焼きもありました。温野菜、鶏肉とリンゴのクリームにホタテカレーがありました。ローストビーフはその場で切り分けてくれます。これが絶品で、ホテル特有のパサパサもなく、とても美味しかったですね。
夏野菜の鉄板焼きもありました。スイカなど珍しいものも焼いていました。デザートも充実していましたね。ティラミス、トウモロコシのプリン、トマトのタルト、ガトーフランボワーズ、抹茶餅がありました。抹茶のシフォンケーキもあり、ソースやチップスをかけて食べれました。リンゴジュースの飲み比べもありました。品種によって結構味が違いますね。他にも紅茶やコーヒーがあり、食後の一杯にいいですね。コーヒーはカフェラテやカプチーノもありました。有料ですが、アルコールも注文できました。ビール、ハイボール、焼酎、ワインなど幅広くあります。夕食ビュッフェはどれも美味しそうでしたね。種類も多く、青森の特産品を使った料理が多かったです。味はどれも美味しく、いろいろ食べたいので困ってしまいました。夏野菜の鉄板焼きも美味しかったですが、個人的にスイカは焼かずに食べたかったですね。先ほどお伝えした通り、ローストビーフが美味しく、マッシュポテトとよく合っていました。焼きたてアップルパイも提供していました。アップルパイの外はサクサク生地で、中にはカスタードクリームとリンゴがあり、よく合っていました。アイスクリームも一緒に食べることができ、合わせるとさらに美味しかったです。大きすぎないので他のデザートと一緒に食べることができました。デザート類も種類が多かったので、ビュッフェの内容は充実していましたね。少し混雑していましたが、特に時間制限もなかったので、ゆっくり楽しむことができました。皆さんも宿泊の際は、ぜひ利用してみてください。それでは今日はもう部屋に戻って休みたいと思います。おはようございます。今日もいい天気ですね。朝6時から行っている渓流ブレスに参加しました。内容は温泉宿の会で行っている朝の体操でした。ただすぐ終わってしまったので、無理して参加しなくてもいいかもしれませんね。代わりに朝の奥入瀬渓流を散歩してみるのもいいかもしれません。それでは朝食を食べに行きたいと思います。朝食会場は夕飯と同じです。トマトやキュウリのサラダがありますね。ゴールデンポテトサラダ、パンプキンサラダ、レタスにドレッシングがあります。スライスの生野菜やリンゴ、パプリカのピクルスがありました。ベーコン、スクランブルエッグ、ソーセージ、サバの味噌焼き、グラタンがあります。パンも菓子パンが数種類用意されていました。ミニサイズなのでいろんな種類を食べれそうですね。抹茶やブリオッシュなんかもありました。リンゴ、シナモンアップル、いちごジャムなどがあります。朝も丼が用意されていました。イクラと鮭があり、親子丼にできるようになっていました。鮭、ひじきに冷ややっこがありました。かぼちゃの含めにごぼう、筑前煮などの和食もあります。味噌汁、納豆、白米、ご飯のお供がいくつかあります。コーンフレークもありますね。ホタテのラーメンもありました。朝からこういったものが食べれるのは嬉しいですね。デザートの用意もありました。フルーツカクテル、白桃のフレッシュミント、牛乳プリンとリンゴがありました。飲み物はオレンジ、リンゴ、アイスコーヒー、トマト、牛乳がありました。ホット系の飲み物は夕食と一緒でした。リンゴ絞りたてのジュースもあり、青森らしいですね。朝食のビュッフェも充実していましたね。別料金で渓流沿いで朝食を食べることもできましたが、ビュッフェスタイルではなかったので、今回は利用しませんでした。料理の種類などはビュッフェの方が充実していますね。
朝からいくらかけ放題の丼を食べれるなんて嬉しすぎました。少ししょっぱめですが美味しかったです。ホタテのラーメンは出汁が効いており、とても美味しかったです。ホタテもかなり大きかったですね。朝ですが何杯でも食べれてしまいそうでした。リンゴを使ったパンケーキも提供していました。こちらもクリームとよく合っていて美味しかったです。朝食もかなり充実していたので、ぜひ利用してみてください。それでは苔玉作りを体験したいと思います。まずは苗木を選びます。大きさによって値段が違います。一番小さいサイズで3000円から用意がありました。ただ小さいサイズだとお手入れの頻度が少し高くなるそうです。こちらが S サイズです。S サイズだと結構小さめですね。L サイズと比べると大きさがよくわかります。苗木も数種類あり、カエデやブナなどいろいろありました。体験では苗木に苔を巻いて作ります。作業中は動画撮影が禁止だったので写真でご説明します。苗木に紐などを使って苔を巻きつけています。作業時間は30分程度です。最終的に芽をつけるととても可愛くなりました。1日1回ほどお水をあげれば問題ないそうです。苔は意外に生命力が強いのでそんなにお手入れしなくても問題ないそうです。家で育てるのが楽しみですね。一点不満だったのが M サイズで苗木を探してほしいと頼んだら勝手に L サイズをおすすめされていました。スタッフのおすすめを選ぶと作業が終わってから L サイズの金額を請求されたので少し嫌な気持ちになってしまいましたね。結局 L サイズの金額を払いましたが私も注意が足りていませんでした。苔の大きさだけでなく木の大きさでもサイズが変わるようなので注意してください。それではロビーで苔パフェを食べたいと思います。机には大きな苔玉がありました。机に置いてあると可愛らしいですね。周りに溶け込んでいい感じに置いてありました。最初にシトラストレモンのドリンクが提供されました。個人的にはあまり味がなく特に可もなく不可もない味でした。苔パフェはスモークを使った演出で提供されました。スモークにも木の香りがついていました。可愛らしいパフェですね。奥入瀬渓流に生えている苔をイメージしたパフェです。味は美味しかったのですが、量が結構少なめでした。抹茶やホワイトチョコを使っていました。値段は1つ2500円ほどしたので、結構高めでしたね。気になる方は予約してみてください。それでは外のアクティビティに参加したいと思います。私は初日と2日目にアクティビティに参加しました。まずは名瀑ガイドウォークをご紹介します。所定の場所までバスで移動します。バスの中も苔仕様になっていて可愛らしいですね。天井から窓枠まで苔仕様になっていました。苔にこだわっているところがすごいです。バスはランダムなので、該当のバスに当たるかは運のようです。名瀑ガイドウォークは、奥入瀬渓流にあるいくつかの滝を紹介しながら散策していきます。全体の所要時間は3時間ほどですが、実際歩く時間は2時間ほどです。とても綺麗な森林ですね。奥入瀬渓流は十和田湖から流れ出る唯一の川、奥入瀬川に沿って続く自然景勝地です。日本でも有数の渓谷美を誇り、特別名勝、天然記念物に指定されています。そのため自然物を持ち帰ることは禁止されています。水の透明度も高いですね。ただ上流の生活水なども流れている場合があるので、飲むのはおすすめしないそうです。奥入瀬渓流は水の温度も高いそうです。説明を受けながら川沿いを歩いていきます。歩道として整備されているので、比較的歩きやすかったですね。
10秒ほど水に手をつけて少ししびれてくる感じがあると、だいたい10度くらいだそうです。この草は葉っぱの周りに小さいトゲのような毒があり、触ると2時間から3時間くらいしびれてしまうそうです。結構そこら中に生えていたので気づかなそうですね。木に巻きつきながら光を求めて上につるが伸びています。光が当たるところまで行くと花が咲くそうです。この木はミズナラの木で、どんぐりの木だそうです。大きさから見て50年以上は生きているそうです。たまたまこの岩の上に小さなどんぐりが落ちてそこから成長していったそうです。苔の花も見れました。空気の乾燥や湿気によって先端にある胞子が散布されるそうです。近くにはザトウムシもいました。雲のような外見を持つ節足動物の一種で、長い足が特徴です。江戸時代に盲人のことをザトウと呼んだことから、その長い足で周囲を探りながら歩く様子が似ているため、この名前が付けられました。ジブリの千と千尋の神隠しのカマジーのモデルになったそうです。奥入瀬渓流は上流から中流にかけてほとんど支流がありません。そのため雨が降っても支流からの合流で増水することが少ないそうです。また木々も一緒に水分を吸い上げるので年間を通じて水量が変わらないそうです。一般的な川は雨が降ると増水するので周りのものを一緒に流します。そのため河原が形成されますが、奥入瀬渓流は流されないので河原ができにくい特徴があるそうです。倒れた木も流されないのでその上に苔が生えてきます。これは奥入瀬渓流ならではの光景だそうです。巨大な苔玉もありました。あんな小岩の上にもできるんですね。こちらは花が偽物で虫をおびき寄せ、中央の平らの部分を歩かせて花粉をつけるそうです。こちらの木は3日前までまだ立っていたそうです。根っこから倒れていてすごいですね。名瀑ガイドツアーでしたが、滝だけでなく自然の説明を多くしてくれたので、とても楽しめました。夏の時期は森林が生い茂っているので、滝は少し見にくかったですね。それではしばらく自然の音を楽しみたいと思います。最後は銚子大滝です。この滝が急なため川魚が登っていけず、十和田湖には魚が住んでいませんでした。最近は人間が放したヒメマスなどがいるそうです。水量がすごいですね。迫力のある滝でした。ガイドの方が詳しく説明してくれるので、ぜひ参加してみてください。続いて2日目に苔散歩に参加しました。名瀑ガイドツアーのようにスタート地点までバスで移動しました。今回は苔を中心に見て回ります。名瀑ガイドツアーと歩く場所は異なるので、また違う光景を楽しむことができます。川の流れが穏やかですね。今回はルーペとスマホのカメラに取り付けて倍率を上げるレンズも貸していただきました。レンズでアップするとまた違った世界に見えますね。日本国内には約2000種程度の苔があり、そのうち300種類が奥入瀬渓流に自生しているそうです。苔は根っこなどがなく、体全体で栄養分を吸収します。そのため雨が降ると全体が開き、水分や雨水に含まれる養分を吸収するそうです。苔も学ぶとかなり奥が深いですね。これは苔ではなくキノコだそうです。カメムシに寄生し、弱らせて養分にして育つそうです。
特定の虫や生き物に寄生し、養分にして成長するキノコも多いそうです。なんか怖いですね。苔が生えている木はだんだん成長が遅くなっている木だそうです。苔は変化が多い場所では生えにくいので、木の成長スピードが遅くなると苔が生えやすくなるそうです。苔散歩ではいろんな種類の苔を紹介してくれました。苔や自然の勉強になりました。皆さんも自分好みのアクティビティを見つけて参加してみてください。最後に奥入瀬渓流ホテルのそばにあった飲食店をご紹介します。石窯ピザオルトラーナです。石窯で焼く本格的なピザがいただけます。まずは受付を行います。ビュッフェメニューもあり、大人に1580円で食べ放題です。店内はログハウスのようになっており、開放感がありました。ランチ時のみの営業なので少し混雑していました。ピザも単品で注文できます。種類も多いですね。ドリンクもいろいろありました。ビュッフェはピザ以外にもサラダやグラタン、唐揚げなどの揚げ物がありました。ピザも数種類あり食べ放題でした。カレーや杏仁豆腐なんかもありましたね。単品で注文したピザも大きく味も美味しかったので、ぜひ訪れてみてください。それでは今回の奥入瀬渓流ホテルバイ星野リゾートいかがだったでしょうか。奥入瀬渓流という素晴らしい土地にあり、食事も美味しくとても楽しめる施設でした。他にある青森の施設と合わせて訪れてみてください。今回の動画が少しでも皆さんの旅行に役立てられたら嬉しいです。動画作りの励みになるので、チャンネル登録、高評価、スーパーサンクスをお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた次回動画でお会いしましょう。さようなら。